こんにちは、黒橋ずこです。今日は本当に基本の木の字で始めたいと思いますが、まずパッチワークをするには型紙が必要です。実物大型紙をどういうふうに作っていくかを順を追ってお知らせしたいと思います。用意をするのは工作用紙って、こういうちょっと厚紙に径が引いてあって5センチ間隔で印もついてます。今日は5センチの正方形を考えます。私が使っているこの鉛筆は、鉛筆でも構わないんですよ。鉛筆の場合と、こう芯がだんだん太くなっていかないシャープの場合、私はちょっと柔らかい芯の B の、これは 0.9センチか。芯が入って太めですけども、ちょっと筆圧が高い方なので、最初からポキポキ折れるのが嫌でこれを使ってます。この線が太くなるっていうことも、これ以上はないと思います。鉛筆の人はね、こういう風に持って、ここに今持ってる白いスケールは薄いんですね。だから薄いもので、ここに寝かせてこうなでるようにして線を描くと太くなったりしませんので、だんだん芯の方が尖ってきます。だから鉛筆でも大丈夫です。ペンを先に打っといて、それから線をお書きになる場合がありますけども、一旦決めたらスッと書いちゃった方が線は正しく引けるんじゃないかなと思います。ですから5センチの両端5ミリくらいの剣刀で、この線上を伸ばして外まではみ出しておくと、ここのコーナーがイゲタになっているので、点を書く必要がないですね。で、点を書いといて、ちょっとでもずれた線が引けたら、それはもう最初から歪んだ型紙で作ってるっていう形になって、歪みの激しいものが出ていくんじゃないかなっていうふうに心配して、この方法にたどり着いています。次にこれをパターンシートに移します。パターンシートはこれ製品が直角にきちんと切られているので、それを利用してこういう四角のものを作るときには、ここに線上にきちんと当てます。そしてこういった薄い物差しで定規で当てて、鉛筆の芯だけを当てて線を引きます。4辺あるうちの2辺だけを描きます。それでこういったものができます。そうするとここをもう今度ハサミで切るときに手間が省けるのと、正確な直角がもうここに来てるわけですから、ずれる心配が一箇所少なくなったっていうことですね。ハサミを入れるときはこう刃が長いと、この一気にここからここまでを合わせることができます。で、その影を追って、ここの入り口のところで食い込ませたら、これで今度はこちら、はい、これで直角の4辺ができます。光ってる方にサンドペーパーを貼っておきます。ベタッと全体に貼らないでください。この時もこのハサミが1センチか1センチ弱ぐらいの正方形に、でも長方形でも構わない。そしてよいしょ、このツルツルした方に貼ってください。このくらいだったらほぼ真ん中に貼っておいて、これで布の上で今度印を、縫うところの印をつけなきゃいけないんですけども、この辺だなっていう、ここでこの
サンドペーパーの当たってるところを指で押さえるとこれで動かないんですね。この型紙だけがこう向いたりこう動いていったりするのは困るので、ここを押さえていくと動かない。どこで置くかっていうと、表の置き手がどんな柄であったって構わずに行っちゃう場合と、それからちょっとこれが入ってくると嫌だなって思う時には、ここの幅が何センチあっても今度外側を切る時に落とす時に考えればいいんですけども、最初から無駄なく切れを取っていきたいと、出たところの柄を今度取っ替えながら、うまく処理するからっていう場合には、だいたい私は両方で 1.25 の幅でを取るようにしておりますので、目限等で構いません。7ミリないからダメっていうことはないので、縫い代は後で切れるぐらいの方がいいかと思います。こう置いて、ここに線を描くときも今度はそれだけが頼りですから、こう角角に点を打って、それから書き始める人がいますけども、物差し当てて線を引くという人とかいらっしゃいますけど、私はひげを出すと呼んでますけど、この中央が線上で、中ほどがこことここには角にはピンが待ち針を打って縫うと思うのでずれませんけども、ここのまっすぐに空間があるからって言って印がついてないからって曲がることはほぼないです。勢いで縫ってしまいますので、でミシンの場合ももちろんそうです。ですからこう目限等で、目限等が叶わない時には物差しを当てて 1.25 っていう感じで、でもミシンで私縫ってますのでね、ミシンで縫い始めるとここさえ始まれれば、あとはまっすぐ縫えるわけですから、あんまり気にすることはないと思います。ずっと下げていけばいいって、ここまで来たからって言って、移動させるときにはね、こう引っ張ってください。この、ここを押さえておくと動きませんけども、こっちを外れたところを、サンドペーパーが当たってないところを、張ってないところをつかめば、こうしてずらすことができます。まあ、こういう小さな物差しがあると、これでちょっと慣れるまでは、この物差しは 1.25 が、0.25 がここの間に全部入ってますので、それでちょっと、だんだん目が慣れてくると、その、いつもこの、これを取るときに 0.7 ミリだから 0.7 ミリねなんて言って、こっちの 0.7 ミリをつけるのを忘れたら大変なことになる、縫い代がないことになっちゃうので、だから 1.25 っていうのが私たちの一つの目安になります。ちっちゃな型紙を用意する場合には、やっぱりここも小さいものを貼っといて、これがもっと貼れない、1センチのものを縫うなんていうときには、計算してこの定規だけで間を 1.25 開けながらここに書いてしまうっていう場合もあります。だけどこれで数足さんじゃないから型紙作ったわっていうんであれば、こうして書ける程度には隙間のあるところ、ちょっと歪んだところにつけた、これよりも小さかったらつけた方がいいと思います。このサンドペーパーをですね、下手で歪めるんじゃなくって、使い勝手がいいからっていう、自分の指でこう捉えてこう引っ張れる空間がある方が使いやすいと思います。始まりは中に入ってる。